ちょっと相談があるの。大事な話だから誰にも聞かれたくないかも。他の人は誰もいない？よかった。それじゃあ話すね。今度のライブでキラキラ星を演奏することになったの。アレンジしたやつ、ポッピンパーティーアレンジ、いい感じに仕上がったと思うけど、他の人はどう思うか知りたくて、試しに聞いてほしいと思った。あなた音楽好きだし聞いてもらえるかなって思って。お願いしていい？うん、ありがとう。どう思うか素直に教えてほしい。じゃあ行くね。どう？こういうアレンジ初めてなんだけど、みんなと一緒に一生懸命考えて作った。ちゃんとできてるかな？あなたはどう思った？いい感じ？少しほっとしたかも。ありがとう。キラキラ星はみんなにとって大切な曲。この曲のおかげで私たちは前よりももっと仲が深まった。キラキラ星がきっかけで商店街のお祭りの時も頑張れた。私だけじゃなくてみんなにとって思い出深い。霞から始まってアリサ、リミ、サーヤ、みんなこの曲のおかげで仲良くなれた。それに一歩ずつだけど演奏も上手になってきてる。最初の頃は霞もまだまだだったかな。でも今は違う。いっぱい練習してるから前よりもずっと上達した。他のみんなも同じ。出会った頃に比べてずっと上達してる。のろけちゃってごめん。でも今すごく幸せなんだってことを聞いてもらいたかったの。うん、あなたに相談してみて正解だった。あ、もう一つ聞いてほしいことがある。聞いてほしいというよりちょっとした質問かも。キラキラ星アレンジしたやつ、曲名をどうするべきか悩んでる。候補が2つあって、どっちも捨てがたいからあなたの意見も参考にさせて。キラキラ星バージョンキラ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 と、キラキラ星バージョンスーパー、この2つ。キラキラ星って曲名は変えられないからバージョンの方を変えてみた。1つ目はキラキラが2つくっついているところに注目してほしい。普通のキラキラ星がより輝いてる感じがすると思う。2つ目はスーパーってついてるから普通よりもすごい感じがすぐにわかる。この2つで悩んでいるんだ。正直に答えて。キラキラ星